はい、タブチャンネルです。ちょっとね、向こうの方がね、何それっていう状況になってるんですけど、ちょっと見てほしい。え、怖くない？何これ。え、あ、怖え、何起こってんのあれ、怖っ。え、ちょっとあっち行きたくないな。あっち行くのかな俺。え、怖くない？何あれ。いやいや、何それこれ。いやいや、何それ。あ、ちょっと聞いてみますか。なんか最近これやってんだよね。ちょっと聞いてみます。大丈夫か、行って大丈夫か。うわ、怖っ。あ、ちょっとなんか近づけない、近づけるのかな。おー、すごい。え、あ、聞こうと思ったんだけどな、何をされてらっしゃるんですか。すいません、あやなさん、何ですか。何をされてらっしゃるんでしょうか、さっきから。そうですね、モテる努力をしています。いや、モテないよ、絶対今の姿。モテる努力をしています。いや、絶対モテない人の仕草だけど、それ絶対モテないじゃん、それ、ね。まあ、いや、でもモテる努力ってこれがすごいやな。美しい女の人のすることです。美しくなかったけど、あんまりこのダンスが。あ、ちょあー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 あああああ、ちょっと著作権があれなんで、もうすごい音量小さくしますけど、はい。いやいや、音小さくしたらやば。やばい、しんどい。え、なんかスポーツなんかすごい努力してる。あ、なにあーちゃーん。反省会やん。まず座って、そう、そしてストレッチ開いて、はい、伸ばして。あ、ストレッチ。そう見て、私を見て。うん、開いて。うん、あ、すごい先生だ。あ、すごい柔らかい。あー、それできてるのかな、果たして。しんちんさん上手。反対側、ふの字になってるだけだな。反対側は、それできてないな、それ絶対できてないね、それね。で、今度は前に、ドクターストレッチ、ドクターストレッチの人だ。もうこの最近ね、なんかあーちゃんがこういう YouTube の動画でなんかエクササイズ動画みたいな、ダンスエクササイズ動画みたいなのをやってるんですよ。これ僕はやってないんで、いきなりテレビが大音量で流れ始めて、目の前であのような光景が繰り広げられるというね、はい、状況なわけですよ。まあ、岡崎の家でもね、そうだったんだっていう。いや、やり始めてまだね、このダンスを始めてからは1ヶ月ぐらいかな。いろんな YouTube で痩せるダンスっていうのを調べて、一番楽しくて、汗のかけるダンスにたどり着いたんですよ。はい、それがこれでした。それが今のあの韓国の歌の、ペッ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 ペー。そう、あれなんか TikTok とかでもなんかこう流行ってるみたいな感じらしくて、それ知らなかったんですけど私。 Twitter 動画にね、それを載せたの。
うーくんに撮られてたやつ。うん。そしたらなんかこれ TikTok で流行ってるよねみたいな。撮れない。どれが撮れない？嘘、 TikTok でこれが流行ってるとかいうのを聞いてね。うん。あ、じゃあみんなやってんだと思ったの。へえ。そう。うーくんだけだよ知らないの。いやいやいや。みんな知ってた。知ってるって。散々聞かされて目の前で踊られるんだから。もうでもたまに俺からしたら踊られるだからね。よくなんか鼻かまに入りたそうな顔して見てたじゃん。え？よくん？ん？よくんちょっと仲間に入りたそうな顔して見てたでしょ。別に入りたくないし。よく自分のことちょっと映してごらん。俺ちょっと入りたそうな顔してる。入りたくないし。なんかね、運動することがね、楽しいと思える。こういうダンスとかだと。うん。でね、あの、まあ痩せるためだよね、そう。もう、いろんなやつがあるんですよね、この YouTube って。うん、YouTube っていいね、って好きなものを好きな時に見れるんだよ。最高じゃない？今更だけど。あ、じゃあゴミ箱をちょっと立てて。いやでもちょっとね、俺が家でフーってしてるときにティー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 あかわいねてるてーチュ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 とか言ってびっくりするときはある。でも綺麗になる努力じゃん。俺はまあ、にぎやかでいいとも考えられますね、うん、そうだよね。はいちーね。そのさ、家でさ、ずっとさなんかこうさ、ゲームとかやって動かないでこんな感じの女の子よりはいはいってやってる女の子の方が健康的でいいと思う。まあね、それはある。うん。ただ汗びっちゃびちゃなんですよ。びちゃびちゃに毎回びちゃびちゃ。あ、じゃあダイエットルーティーンの動画をね近々撮ろうと思っちゃってるんですよね。あーちゃんは可愛いモデルさんと卵。そう、あーちゃんは女優モデル。あーちゃんはテアトルアカデミー。あーちゃんいっぱい持っててきてね。ん？外で。そう、私はモテるためにこのダンスをしてるからね。そう、僕もね、妻がモテたら嬉しいからね。そう、妻ブスより絶対妻綺麗の方がいいでしょ。それはそうだけど、うん、IT の社長と仲良くなって結婚するのかな。うん、サメがパタパタとってやって。サメがパタパタと。いなくなっていくこの季節。はらりはらりと。毎日桜のように。僕は IT の社長になりたいと思います。なんかダイエットブームだな。みんなしてる。いや、みんなダイエットしてるよね。そんなしてんの。なんでこんなみんなダイエットしてんの。てかさ、私がダイエットしてんのにさ、みんながダイエットしたら意味なくない？確かに、相対的に。みんなが、そう、相対的に見て私だけがさ、痩せないと意味ないのに、みんなが痩せちゃったら、私もうちょっと痩せなきゃいけなくなるじゃん。何？みんなが痩せたら、みんなが。お前もちょっと。私だからみんなに残ったものとか食べさせる習慣つけてる。私だけ痩せるために。他を落とすために。そう。私は他を落としてても。全員を蹴散らして私は上を持っていくのよ。そんな頭脳戦だっけ。そうでしょ。まあね、頑張ってください。うーくんもぜひ仲間に入ってみてはいかがですか。このダンス集会に入りたい。入りたいんでしょ。ちょっとめっちゃでかいじゃん。めっちゃちょっとがこんなだった今。うーくん、じゃあうーくんも仲間に入れて私たち夫婦で痩せていきましょう。あ、あーちゃんブスだ。あーちゃーん。というわけで私のダイエット動画でございました。みんなもこうやって運動して元気な体を作っていこうね。痩せるだけじゃなくて運動するということはいっぱい体のパワーが湧いてくるということ。あと食生活にも気をつけよう。そうすれば元気な体がピンピンと手に入るからね。
ずっと家の中で冷房の下でそういうゲームばっかやってたりとか、コンビニ飯でいいやって思ってると、どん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 免疫が下がって、インフルエンザとかに冬にペーってなっちゃって、はーってなっちゃうから気をつけようね。エアコンの温度は28度に設定しよう。それじゃあまた次回のサブチャンネルで、バーイ。最近海外通販みたいなハマっちゃってる。